りフロール島にコセレージャーいつもあの演奏を教えていただいています。マシューさん、はい、マシューマシュー紹介します。正解です。今日どうですか、この天気の中こんなに温泉さんでいただいてもらえると嬉しいですね。今日ですね、ブラジルから素敵なゲストも招きして、すごい人たちなんですよ、本当にすごい。そうなんです。はい、膝痛いんですけど、それぐらいちょっともう本当にしっかりしないといけないなと思います。しっかりしてください。はい、頑張ります。頑張ります。しっかりするよ、言われない私たちが。そうですね、それでせっかくね、皆さん来ていただいて、今日この演奏、なんかここを見てほしい、ここ注目してほしいっていうところ、何かあるんですか。ですね、まあ、ここで後ろにいるのが僕が主催しているチームなんですけど、ここはやっぱり力強いですね、ビオの演奏を目指しているんですけど、フラビオさんはですね、男性力強いんですけど、とってもエレガントなんですよね。で、そういうこう、なんていうのかな、優雅さみたいなリオの愛をもうちょっと感じてほしいなと思うと、あとトルコビオさんは、本当はリオのサンバの最高峰の一人ですから、ですね、ポルトガル語の難しくわからないことたくさんあると思うんですけど、その気持ちだけでもなんかちょっと感じてもらえたら、いいから、カバキーニを弾いてるつもりなんですけど、今、ちっちゃく遅れてるんで、そう、すごく嬉しいなと思います。私もね、日本で頑張ってるんで。でね、一緒に行きたいですごく嬉しいなと思います。それでね、はい、このプロポピオさんとセルジオとフラビオさんが来るきっかけになった、はい、そのために動いてもらった人がいるんですよ、はい、ちょっと紹介していいですか。あ、そうですね、ぜひお会いしたい。渡辺ひろみさんいます。ひろみさんいます。ひろみち、リアカーが出てきてるのかな。はい、身長に上げて来られてるんですかね。この方にお願いして2013年に私がリオに来ました。あ、ひろみさんすいません、ありがとうございます。本場のこういったダンスというかな、
ゲストでお招きしたんですけども、セルジーセルジーあ、来てますけどね、この時にちょっと時間的になかなかこちらに来るのに時差の関係でなかなか難しい。そこで松井さんから言われて、なんとか早くしてくれ、そうじゃないといろいろ手続きが大変なことですね。ね、そんなことでお手伝いをさせていただいております。領事館に行ってビザをもらうときに余計なこと言うとやり直しになっちゃったり、余計なこと言うと書類いっぱい揃えてください、流れるのだから、何の質問もしないでください。すんなり届けたら、受けたらすぐ準備してすぐ発行するようにしてくださいってお願いした。そんでそのビザが下りたのが10月3日だから、飛行機に乗ってくるのは10月11日だから、1週間前です。やっと内緒話はよくない。さっきまであんなでかい声で喋ってたのに、だから政治家はやばいってなるんですよ。また問題し、はいはい、ちょっと今通訳通じてですね、お話をさせていただきます。本当にですね、今回はスムーズに日本に来ることができたということで、これからも何度も何度も日本に来て、そういう交流を深めていきたいということなので、ぜひとも皆さんよろしくお願いいたします。また松井さんがブラジル行くときはスムーズにできるようにまた努力させていただきます。そのために一つ頼みますよ、皆さん今日。ありがとうございます。そういうことで、本当に今日は楽しくですね、見させていただきました。皆さんと共にですね、セレちゃん、もっともっと盛り上げていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。